てててて、てててて、てててて、てててん。いや、懐かしい。いや、これ、買ってもらった時はもう、衝撃的だったな。いや、マリオ3もめっちゃいいんだけど、マリオ USA やっちゃうよね。ニュー。あ、スタート。わあ、果たしてね、ここら辺まで聞いた人がどれだけいるかっていうところだね。わあ、懐かしい。これキャンセルするにはどうしたらいいんだろう。あ、違う違う、ちょっとマリオじゃないんだよ。ちょっと待って、ちょっと一旦戻ろう。ここじゃなくて、こうやってね、Nintendo Switch には巻き戻し機能があるからね。大体の人多分、テレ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 。いや、ピーチでしょ。ピーチなんだよな。マリオはね、やっぱりね、あの平均的な能力で、ピーチはね、じゃあルイージはね、ジャンプ力高し、ジャンプ力高しさんで、あのキノピオはね、引き抜く速度がめちゃくちゃ速いみたいな感じだったよね。この野菜は、株とかは別に全然いいんだけど、なんかこういう敵とかを持ち上げる速度がね、めっちゃ速かったはず。プルルルルル。あ、ちょちょちょ、あの、何？あ、入れない。ちょっと。嘘。おい、ちょっと、勘弁してくれよ。入れないんですけど。え、これ。あ、なくなっている。くそ。くそ。でもね、なかなか覚えてないもんだよね。これ多分扉の中に入れば、復活してると思うから、どっかね、扉があったら入っといて、戻ってくるっていうのもあり。だけど、割と遠目だからいいか。今回はね、しょうがない。あぶね。ピーチはね、こうやってね、浮き続けられるんだよな。いや、懐かしいな。USA はね、あの、当時、子供の頃は、あの、クリアできなくて、なんもない。なんもないか。当初ね、この、マリオコレクションをね、買ってもらった時には、クリアできなかったんだよね。で、しばらくした後に、クリアできり、あ。クリアしたんだよな。なんかね、どっかで詰まったんだよね。多分あれかな。鍵が見つからなかったとか、鍵のありかがわからなかったとか、なんかそう、多分そういうところだと思うんだけどね。いや、この操作さ、だから、任天堂スイッチの、タイミングよくやんないと。はい。オッケー。ショートカットね。パッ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 。ニンテンドースイッチのこのオンラインのやつ、説明書ないからさ、こんな操作方法知らないよね。初めてやる人、下を押し続けると、プルルってなって、より高くジャンプできるっていう。そもそもなんかこのマリオは、夢工場、ドキドキパニックみたいな、日本で発売されたゲーム、フジテレビと共同開発みたいな、任天堂がね、して作った夢工場っていうのがあるんだ、あるんだけど、それをね、アメリカにこう輸出、アメリカで発売するときに、なんかこう、キャラクターをマリオのキャラクターにして、発売したっていうのがね、元らしいですね。まあ、ニンテンドースイッチのね、ファミコンの方のやつにもね、あるけどね。あ、やばいやばい。キノコが、あ、キノコね、あれ今キノコあった、あ、ここにあったのか。今見てなかった。入れた。出たよ。仮面、みんなのトラウマ。あ、あるかな、あった。はい。
俺何回でも出てくんだ。パララッパラ、なくなってるやないかい。こいつ怖かったな昔。見た目からして怖いよ。こんな1の2からこれちゃんとあるんだね。こういうシステムがあるよみたいな。ああ。このスターってどういうタイミングで出てくるんだろう。決まってんのかな。痛い。ハートもどういうタイミングで出てくるのかあんまりよく知らないんだよな。わあ。はい。結構爆破範囲狭いね。あ。わあ。よいしょ。これなんか右側ありそうだな。あ、いや右側戻るだけかなこれ。おなんだ。おだめだめ。なんもないんかーい。これあれかな。奥まで持っていくことによって何かがあるかもしれないな。ちょっと試して試して合点。それともここでコインを引き抜けってことかな。おーおーおーおお、めっちゃ引き抜ける。あー短け。えこれこれ何回でもできるってすごいな。知らなかった。あここになんかあるかな。はい、なんもない。入れもしない。コイン引き抜けってことか、やっぱり。パパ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 パ。扉を越えて持っていくことはできないよね、多分ね。あの、土管みたいなやつの中から外に出すことはできたと思うけど。パオ！パオ！うるるる！やべえ、コインめちゃくちゃ取ったから長い。これ目押しなんかできんのかな。これ扉の出入り繰り返してさ、その抜いてないところを抜きまくってたらめちゃくちゃコイン稼げそうだな。このチェリーは何なの。チェリーはあのさい、ああはい。裏の世界でもチェリーが取れる。くれ！よし。ギリギリ。ギリギリ。あ、まあ、もしかしてチェリー取るとスターが出んのか？ありえる。あ、そんな気がしてきた。チェリー取るとスターが出んのか。それはね、知らなかったな。初めて知る事実。あ、これさっきのやつここで使うとあれだ、ワープで、あー、いてー、ワープできんじゃないか、別のワールドに。まあしませんけどね。これ下なんかあんのか。あるー。みんなだいたいね、先に上に行くだろうというところを。いてー、先に下来ちゃダメだった。ハート欲しい。ハートはどういうタイミングでくれるんだろう。体力が少ない時はチェリー、あぶねえ。あ、あ、ここに登れんのか。体力が少ない時にチェリー取るとハートになるとか可能性はなきにしもあらず。あぶねえ、滑るな。これはなんか持っていく意味ある。このこういう方体力がないよ。
怖っ、この背景怖っめちゃくちゃ怖いな。おーおー、やめろ、くんな、くんな、ほい、あぶね、死ぬ、ほい。ここでさ、スター取れたらさ、敵のボスの直前でスター取れたりしたら、何？さよなら、さよなら。ボスの直前でスター取れたりしたら、めっちゃ強いね。ほいほい。来た。やっぱりそうだな。チェリー取るとスターなんだ。あれ？あ、そういうこと？やばね。ボム投げてくんな。ほら、自分のボムでくたばれ。投げてきすぎ。あぶね。あ、ほい。あぶね。ほい。何？避けやがる。おにゃん。もうマリオワールドと同じ効果音。バーン。おお、すげえ。え？スター揃って2アップなの？少な。